أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.今日からハズラット・アブーバカル・シッディークの言及が始まります。ハズラット・アブーバカルの名前はアブドゥッラであり、彼の父親の名前はウスマン・ビン・アミルでした。クニヤはアブーバカルでした。彼の尊称はアティークとシッディークでした。彼はアームルフィールの2年半後、西暦573年に生まれましたと言われています。私が言いましたように、ハズラット・アブーバカルの名前はアブドゥッラでした。彼はクレーシュのバヌ・テン・ビン・ムラという部族に属していました。無知も前な時代に彼の名前はアブドゥル・カーバでしたが、それは聖預言者によってアブドゥッラに変更された。彼の父親の名前はウスマン・ビン・アミルであり、彼の国ヤはアブ・カハファでした。そして母親の名前はサルマ・ビン・サヒビン・アミルであり、彼女の国ヤはウンムル・ヘルでした。別の見解によれば、彼の母親の名前はレラ・ビン・サカルでした。ハズラット・アブバカルの系図を遡ると、第7世代のムラで聖預言者との一緒になります。同様に、ハズラット・アブバカルの母親の血統は、母方と父方の両方によって第6世代まで遡れば聖預言者のと一緒になります。アブカハファ、つまりハズラット・アブバカルの父親の妻であるウンムル・ヘルは彼のおじの娘でした。すなわち、ハズラット・アブバカルの母親は彼の父親のおじの娘でした。ハズラット・アブバカルの両親はハズラット・アブバカルの死後も生き残り、彼ら二人も息子のハズラット・アブバカルを相続しました。ハズラット・アブバカルの死後、最初は彼の母親が亡くなり、それからハズラット・アブバカルの父親がヒジラ歴14年に97歳で亡くなりました。ハズラット・アブバカルの父親と母親の両方もイスラム教を受け入れることに恵まれた。彼の父親がイスラム教を受け入れた事件は次の通りです。彼の父親はメッカ征服の時まで信仰しなかったのです。その時までに彼は視力を失っていた。メッカ征服の際に聖預言者が聖なるモスクに入った時、ハズラット・アブバカルが自分の父親を聖預言者のもとに連れてきました。聖預言者が彼らを見た時に、あなたがこの老人を家にいさせたなら、私自身が彼のところに行ったはずだと言いました。そこでハズラット・アブバカルはこのように申し上げました。聖なる預言者よ、あなたが彼のところに行くべきではなく、彼があなたの身元に来るのはよりふさわしいだと。ハズラット・アブバカルが彼を聖預言者の前に座らせたとき、聖預言者は彼の胸を手で撫でて、イスラム教を受け入れるなら、あなたは平安になると言いました。したがって、アブカハファはイスラム教を受け入れました。ハズラット・ジャビル・ビン・アブドゥラは次のように伝えます。メッカ征服の日にアブカハファが連れてこられたとき、彼の髪の毛と髭がサグマのように白くなっていた。サグマとは山で育つ白い花であったと言われています。いずれにせよ、髪の毛も髭も真っ白だったので、聖預言者はそれを別の色に変え、つまり染料を使用してそれを染めた方がより良いですが、黒い色を避けてくださいと言いました。これは黒が悪いと意味しているわけではありませんが、おそらく彼は
この年齢で黒髪が顔に合わないかもしれないと思ったでしょう。とにかく彼はそれを染めて染料をつけるべきだと言いました。ハズラト・アブバカルの母親は初期にイスラム教を受け入れた人々の一人でした。シーラトル・ハラビアの中でこのことが次のように述べられています。つまり、聖預言者自身と彼のサハバが隠れて神を崇拝することができるようにダレ・アルカムに行き、イスラム教徒の数が38人であったその時に、ハズラト・アブバカルは聖預言者に聖なるモスクに行くように頼みました。聖預言者はアブバカルよ、私たちの数が少ないのだと答えたが、ハズラト・アブバカルはそれを主張しました。したがって、聖預言者は自分のすべてのサハバと一緒に聖なるモスクに行きました。そしてそこにハズラト・アブバカルは聖預言者がいらっしゃる間に人々に向かってスピーチをしました。ハズラト・アブバカルはそのスピーチによって人々をアッラーとその人の方へ招待しました。このようにして彼は人々をアッラーの方に呼びかけた聖預言者に続く最初の説教者であります。そこで多神教徒たちはハズラト・アブバカルとイスラム教徒たちを殺そうとして攻撃し、彼らをひどくオーダーしました。ハズラト・アブバカルを踏みにじり、彼を激しくオーダーしました。ウトバビン・ラビアが20の皮がついていた靴でハズラト・アブバカルを撃っていた。彼はその靴でハズラト・アブバカルを激しく撃ったので、彼は顔が腫れてしまい、鼻がわからなくなりました。それからバヌテムの人々が走ってきて、多神教徒たちからハズラト・アブバカルを救った。バヌテムの人々が彼を布の上に置いて持ち上げ、彼の家に連れて行った。彼らはハズラト・アブバカルの死について疑いの余地はありませんでした。それほどオーダーされたのです。それからバヌテムの人々が戻ってモスク、つまりカーバ神殿に入ってこう言いました。神に誓って言います。もしアブバカルが死んだならば、私たちは確かにウトバを殺すだろうと、つまり最もオーダーした人を。それからそれらの人々はハズラト・アブバカルの元に戻ってきて、彼の父親のアブカハファとバヌテムの人々が彼と話をしようとしましたが、ハズラト・アブバカルは意識不明のため何も答えていなかった。したがって日中の終わり頃に彼は話をなされ、最初に聖預言者はどうですかと尋ねたが、人々は彼に何も答えなかった。しかし彼は同じ質問を何度も繰り返しました。したがって彼の母親は神に誓っています。私はあなたの仲間について何も知らないと答えた。ハズラト・アブバカルは母親にこう言いました。あなたはハズラト・ウマルの姉妹であるウメジャミール・ビンテ・カッタブに行き、ウメジャミールがすでにイスラム教徒になっていたが、自分のイスラム教を隠しておいたのです。そしてあなたは彼に聖預言者の状況について尋ねてくださいと。したがってハズラト・アブバカルの母親はウメジャミールのところに行き、彼女にアブバカルがムハンマド・ビン・アブドゥラー・サララホ・アレイサラムについて尋ねていると言いました。彼女は私はムハンマドもアブバカルも知らないと答えた。それからウメジャミールはハズラト・アブバカルの母親に、あなたは私があなたと一緒に行ってほしいのかと尋ねたら、彼女ははい、そうだと答えた。それから彼女は彼女と一緒にハズラト・アブバカルのところに来ました。そこでウメジャミールは彼が傷だらけの状態で地面に横たわっているのを見て、彼女は叫び、彼をこのように扱った人々は確かに悪い人々であり、神が彼らに報復することを私は望んでいると言いました。そこでハズラト・アブバカルは彼女に聖預言者がどうですかと尋ねた。ウメジャミールはここにあなたのお母さんが聞いているのだと言いました。彼は彼女があなたの秘密を暴露しないだろうと言いました。したがってウメジャミールは聖預言者が無事であると答えました。ハズラト・アブバカルは彼が今どこにいるかと尋ねた。ウメジャミールはダーレ・アルカムにいると答えた。そしてハズラト・アブバカルの聖預言者への愛好の状態を見てください。ハズラト・アブバカルがこれを聞いてこう言いました。神に誓って言います。私が聖預言者のもとに行くまで食べ物も味わわず水も飲まないだろうと、ハズラト・アブバカルの母親は語ります。私たちは彼、つまりアブバカルをしばらく止めておき、従って人々が外に行き来するのをやめ、人々が落ち着いた時に私たちが彼を連れて出ました。彼は私に寄りかかって歩いており、従って私たちは聖預言者のところに着きました。そこで
ハズラット・アブバカルは深く感動しました。聖預言者はキスするためにハズラット・アブバカルに身をかがめた。つまり、聖預言者がハズラット・アブバカルのこの状態を見て、彼をキスするためにハズラット・アブバカルに身をかがめた。そしてイスラム教徒たちも彼にかがめた。それからハズラット・アブバカルはこう申し上げました。聖なる預言者よ、私の両親があなたに犠牲なり、私は人々に顔が打たれた以外、何の危害もありません。そして私のこの母が自分の息子をよく扱ってくれるのだ。このように短く話をしました。神があなたのおかげで彼女を豪華から救ってくれるかもしれないと。つまり、ハズラット・アブバカルは自分の母親について、神があなたのおかげで彼女を豪華から救ってくれるかもしれないと言った。つまり彼女が信仰するかもしれない。したがって、聖預言者は彼女の母親のために祈り、彼女をイスラム教へ招待したので、彼女はイスラム教を受け入れました。このようにして、ハズラット・アブバカルの母親は初期にイスラム教を受け入れたのです。ハズラット・アブバカルの誕生に関する伝説については、サハバの伝記に関するある信頼できる本によれば、ハズラット・アブバカル・シッディークがアムルフィールの2年半後に生まれたと述べられています。歴史書のタブリ及びタバカートル・クブラによれば、彼はアムルフィールの3年後生まれたと述べられています。そしてまた、ハズラット・アブバカルは2つの尊称で知られていたと述べられています。一つはアティークであり、もう一つはシッディークでした。アティークと名付けられた理由について、ハズラット・アイシャが次のように語っていると述べられています。ハズラット・アブバカルが聖預言者に来たとき、聖なる彼はこう言いました。アンタ・アティーク・ラヘメナンナー、つまり、あなたは神によって豪華から守られたものなのだと。したがってその日から彼がアティークという尊称が与えられた。一部の歴史家は、ハズラット・アブバカルの尊称の代わりに名前をアティークとして述べています。彼らはこれが尊称ではなく、むしろ彼の名前であったという見解ですが、これは間違っています。したがって、アラマ・ジャラルディン・サユティは、タリフル・ホラファーの中で、イマム・ナバビを参照して、次のように述べています。つまり、ハズラット・アブバカルの名前はアブドゥッラであり、これこそが最も有名かつ正確であります。そしてまた、彼はアティークという名前であったとも言われていますが、ほとんどの学者によれば、アティークが彼の名前ではなく、尊称であったということに同意され、これこそが正確である。シーラット・イブネ・ハシャムの中で、アティークという尊称の理由は次のように述べられています。つまり、彼の美しい顔や美貌とハンサムであるために、彼はアティークと呼ばれていました。シーラット・イブネ・ヘシャムの解説書では、アティークという尊称についての次のような理由が述べられています。アティークとはアルホスン、つまり優れた属性の人を意味します。つまり彼が避難と短所から守られていました。そしてまた彼がアティークと呼ばれた次のような理由があるとも述べられています。つまり彼の母親の子供たちが誰も生き残らなかったので、彼女は自分に子供が生まれたならば、その子供にアブドゥルカーバと名付け、彼をカーバ神殿のために捧げるだろうということを誓った。彼が生き残って若くなった時に、彼はアティークと呼ばれるようになった。それはまるで彼が死から救われたかのようでした。それに加えて、アティークという尊称の様々な理由が見つかります。一部の人々によれば、彼の血統において彼を非難することができるようなものが何もなかったので、彼はアティークと呼ばれたと言われています。アティークとは古代または古いを意味することもあるので、ハズラット・アブバカルがアティークと呼ばれたのは、彼が古い時から善良で経験であったからだということも言われています。同様に、イスラム教への改宗及び善行をなすことにおいて先に立つため、彼がアティークという尊称が与えられたのです。そして第2のシッディークという尊称については、彼がどうしてシッディークと呼ばれたかの理由が次のように述べられています。アラマ・ジャラルディン・サユティはこう述べています。シッディークに関する限り、無知もな時代に彼によって表明された真実さのために、彼が
この尊称を与えられたと言われています。そしてまた聖預言者が彼に告げ知らせていたことにおいて、聖預言者を確証することに先んじたために彼はシッディークと呼ばれるようになった。ハズラット・アイシャは次のように語ります。聖預言者が夜にエルサレムのアクサモスクへ連れて行かれたとき、つまりイスラという事件が起こったとき、朝に彼が人々にそれについて教えると、人々はお互いにこの事件について話し始め、彼を信じ確証した人々の一部が廃墟しました。一部のそのような信仰の弱い人々もいました。その時、多神教徒の何人かが急いでハズラット・アブバカルに来て、あなたは自分の仲間について何かを知ったのか？彼は自分が夜にエルサレムへ連れて行かれたということを主張しているのだと言いました。ハズラット・アブバカルは彼が本当にそのように言ったのですかと尋ねた。人々は、はい、そうだと答えた。そこでハズラット・アブバカルは、もし彼がそれを言ったならば、彼は確かに真実を言ったのだと言いました。人々は、あなたは彼が夜にエルサレムに行き、夜明け前に戻ってきたことを確認しますかと尋ねた。なぜならば、エルサレムがメッカから約 1300km の距離であるからです。そこで、ハズラット・アブバカルは、はい、もちろん、私はそれよりも奇妙なことにおいても彼を確認するだろうと答えた。そしてまた彼は、私は朝も晩も彼に掲示される点からのニュースを確認すると言いました。したがって、このような理由で、ハズラット・アブバカルがシッディークと名付けられ、彼はシッディークと呼ばれるようになりました。ハズラット・アブフララによって解放された奴隷であるアブ・ワハブは、聖預言者が次のように語ったと伝えています。私が連れて行かれた夜、つまりイスラーの時に、私がガブリエルに私の民が私を確認しないだろう、つまり私が言ったことを真実だと信じないだろうと言ったら、ガブリエルはこう答えた。ユサッディクかアブバクル、ワホワシッディーク。すなわち、アブバクルがあなたを確認し、そして彼はシッディークであると、これはタバカトルクブラで述べられています。ハズラット・ムスレーマウドはこのように述べています。イスラーの事件が起こったとき、人々が急いでハズラット・アブバカルに来て、あなたの仲間が何を言っているかをあなたは知っていますかと尋ねた。彼が何を言っているのかと尋ねました。彼らは彼が自分が夜にエルサレムに行ってきたと語っているのだと答えた。ハズラット・ムスレマウドは述べます。もし彼が同時にメーラージュ、つまり天界の飛行も行ったならば、つまり同じ期間にまたは同じ事件の中でそれを示したならば、不信者たちがそれに対してもっと騒いだはずです。しかし、彼らは聖預言者が自分が夜にエルサレムまで行ったと語っているのだと言っただけです。その後、アブバカルが聖預言者を確認したとき、人々はあなたが知恵に反しているこのようなことを信じるだろうかと言いました。ハズラット・アブバカルはこう答えました。私は朝も夜も彼に典型が下されるという彼の言葉も信じているのだと。ハズラット・マシヘ・マウドは次のように述べています。聖預言者がハズラット・アブバカルにシッディークという尊称を与えたので、彼がどれほどの完璧さを持っていたかをアッラーが最もよく知っておられるのです。聖預言者はまた、ハズラット・アブバカルの優位性が彼の心の中にあるもののためであるなのだと言ったこともあります。そしてよく考えてみれば、ハズラット・アブバカルによって示された誠実さの例を見つけることは難しいです。そして実際に全ての時代においてシッディークの完璧さを達成しようとする人は誰でもアブバカルの性格と性質を自分自身の中に生み出すようにできる限り努力するべきです。そしてその後、できる限り祈るように努めるべきです。アブバカルの性質の影を自分自身に投げかけ、同じ色に着色されるまで、シッディークのような完璧さに達成することができないのです。アティークとシッディークに加えて、ハズラット・アブバカルは他の尊称、例えば、カリファとラスーリラなども持っていました。ハズラット・アブバカル・シッディークは、カリファとラスールラも呼ばれていました。したがって、
アル伝説のよれば、ある人がハズラツ・アブバカルに向かって、やーカリファタッラー、すなわち、あーアッラーのカリフよと言ったとき、彼はこう答えた。カリファトッラーではなく、むしろカリファとラスールラーであると、つまり、私は聖預言者のカリフであり、そしてそれに満足していると。サヒ・ブハリの解説者であるアラマ・バドルッディン・エニは次のように述べます。歴史家たちなどは、ハズラツ・アブバカルの尊称がカリファとラスールラーであったことに同意していますが、明らかに、ハズラツ・アブバカルが聖預言者の死後、彼のカリフになったので、彼にこの尊称を与えられたので、私たちはこの尊称が聖預言者の時代のものだとは言えなく、これはその後のことであり、人々がそれを名付けたか、彼自身が自分のためにそれを選んだでしょう。アッワーという尊称もありました。アッワーとは非常に寛大で優しい心の人を意味します。タバカテクブラによれば、ハズラツ・アブバカルは彼の優しさと慈悲のためにアッワーフンと呼ばれていました。アッワーフン・モニーブ。アッワーフン・モニーブとは非常に寛大で心の優しくて帰依する人を意味します。タバカテクブラによれば、伝説者はハズラツ・アリーが説教団で次のように語っているのを聞いたと言います。つまり、よく耳を傾けてください。ハズラツ・アブバカルは非常に寛大で心が優しく、そして帰依する人でした。よく聞いてください。神がハズラツ・ウマルに善を望むことを付与しました。その結果、彼は善を望むような人になりました。アミール・シャケリン。これもまた一つの尊称です。アミール・シャケリンとは、感謝深い人々の主張を意味します。ハズラツ・アブバカルがよく感謝していたことのためにアミール・シャケリンと呼ばれていた。オムダトルカリによれば、ハズラツ・アブバカル・シッディックがアミール・シャケリンという尊称で呼ばれていたと述べられています。サニアスネン。これも一つの尊称であったと言われています。ハズラツ・アブバカルが神によってサニアスネンという尊称で呼ばれたのです。神はこう述べています。イッラータンソルーホファカドナサラフッラーホイズアクラジャフッラズギナカファルーサニアスネンイズホマフィルガーイズヤクーロレサヘベヒラータフザンインナッラーハマーナファアンザラッラーホサキーナタフアレすなわち、たとえあなたたちがこの人を助けなくても、アッラーはすでに不信者たちが彼を故郷から追放したときに、両者のうちの一人として彼を助けたのです。その時、彼らは二人で洞窟にいて、彼は同僚に向かってこう言っていた。悲しんではいけない。アッラーは確かに私たちと共にあると。したがって、アッラーは彼に自らの安心を下したもうた。ハズラツ・マシーヘマウドは次のように述べます。アッラーが苦痛と困難の状況の中で彼を通して自分の人を安心させ、彼をアッシッディークの名前及び神羅万象の預言者の謹慎さで特定してくれた。そして神は彼にサニアスネンの名誉を授け、自分の選ばれた特別なしもべの一人にしました。サニアスネンの名前で呼ばれ、神羅万象への預言者の仲間という尊称を与えられ、インナッラーハマアナということによって聖なる彼の優位性で共有され、助けられた両者のうちの一人とみなされた人の誰かをあなたたちは知っているでしょうか。聖コランで彼の称賛と同じように称賛され、彼の隠された状況から疑いの余地が取り除かれ、彼が神の宮廷で受け入れられたものであるということが会議論や疑惑を持たず、むしろ確実な証拠によって証明されるような人の誰かをあなたたちは知っているでしょうか。神に誓って言います。研究によって証明されたこのように明示的に言及されているのはハズラツ・アブバカル・シッディーク固有のものであります。私は古来の聖殿の主よりの聖典のどれにおいても他の誰かについてそれを見つけたことがありません。したがってあなたたちが私の言ったことに疑問を抱く場合、または私が真実から逸脱していると考えている場合は、あなたが真実であるならば、聖コランの中から例を挙げて、聖コランが他の誰かのためにそのような明確な声明を出したことを私に示してください。彼は
セルル・ヘラファの中でこれを述べたのです。そしてまたもう一つの尊称はサヘブル・ラスールでもありました。これは預言者の仲間を意味します。ハズラト・アブバカルによれば、彼がある一団に向かって、あなたたちの中から誰がタウバ書を朗読するだろうかと尋ねたとき、ある人は私が朗読すると言いました。したがって彼が、イズ・ヤクーロ・レ・サヘベヒ・ラタハザン、すなわち彼は仲間に向かって悲しんではいけないと言った。という説まで届いたら、ハズラト・アブバカルは泣き出してしまい、こう言いました。神に誓って言います。私自身が聖なる彼の仲間であったと。そしてまた、アダメ・サニ、第二のアダムという尊称があります。ハズラト・アブバカルのこの尊称は、ハズラト・マシヘ・マウドが彼に与えたのです。彼はハズラト・アブバカルを第二のアダムとして宣言したのです。したがって、ハズラト・マシヘ・マウドは自分のある書物の中で次のように述べます。イスラム教の第二のアダムであるアブバカル、そしてハズラト・オマル・ファルークとハズラト・オスマンもまた宗教において真実でなかったならば、今日私たちが聖コランの一節さえ神よりのものだということを主張し得なかったはずです。ハズラト・マシヘ・マウドはセルル・ヘラファでこれを述べたので、これはその翻訳です。そして神に誓って言います。彼はイスラム教のための第二のアダムであり、人類の最高である聖なるモハンマドの光明の最初の出現者であった。それからハリール・ラスール、預言者の親友という尊称があります。伝記書によれば、ハリル・ラスールもハズラト・アブバカルの尊称として述べられています。それはハディスの本で述べられた次の伝説に基づいています。つまり、聖預言者は私が誰かを親友にしたならば、それはアブバカルであったはずだと語ったことがあります。したがって、サヒ・ブハリによれば、ハズラト・イブネ・アッバスは聖預言者が最後の病気の間に次のように語ったと伝えています。つまり私は人々の中から誰かを親友にする必要があったならば、ハズラト・アブバカルを親友にしたはずですが、イスラム教による友情は最高であります。ハズラト・アブバカルの窓を除いて、このモスクの私へのすべての窓を閉鎖してくださいと、私たちの研究セルはここで質問を提起したのです。そして彼らの質問は正しいです。つまり、この伝説によって証明されるのは、もし聖預言者が誰かを自分の友人にしたならば、アブバカルをそれにしたはずですが、彼はそれをしなかったということだけです。ハズラト・マシヘ・マウド自身がこのことの解説を別の箇所で述べたのです。したがって彼は次のように語ります。私がこの世で誰かを友人にしたならば、ハズラト・アブバカルをそれにしたはずだという聖預言者の声明の解説は次の通りです。それを解説しながら彼はこの声明そのものが解釈されるべきなのだと述べています。彼が実際にハズラト・アブバカルとの友情を持っていたのに、それはどういう意味でしょうか。実際、真の友情や友好とは人の体質や性質のすべてにはびこるものであり、そしてそれが神だけのために特定されています。それ以外のものとは、ただ兄弟関係や同胞だけです。ホッラト、つまり親友性とは、内面にはびこるものだけを意味します。つまりこれは友情の高級さの認識であり、ヨセフがゾレハの性質の中にはびこったように最高の段階であります。したがって聖預言者のこの高潔な声明の意味するところは次の通りです。つまり誰もアッラーへの愛を分かち合うことはできないが、この世において私が誰かを親友にした場合、それはアブバカルであったはずです。全能なるアッラーには特定な地位があり、誰もそのような地位を得ることはできないが、この世間における友情によって誰か親友がいるならば、それはアブバカルであると。つまり友情はあったが、神への友情と比べるとそれは友情とは言えないのです。神への友情と同じように、この世間の人々への友情を持つことは、ある人にとって、特に聖預言者にとってありえないことでした。それは
不可能なことでした。この世間における観点から何かが可能である限り、彼はアブバカルがそれに最も値すると仰せられたのです。彼のクニヤは何でしたか？ハズラト・アブバカルのクニヤはアブバカルであり、それについて一つ以上の理由が述べられています。一部の人によれば、バクルとは若いラクダを意味し、そして彼がラクダの飼育と世話に非常に興味があり、熟練していたので、人々は彼をアブバクルと呼び始めたのです。バクルの意味の一つは、急ぐまたは先んじることでもあります。一部の人によれば、この国が決まったのは、彼が最初にイスラム教を受け入れたからです。インナフバカライラルイスラムカブラガレヒ。すなわち彼は他の人に先んじてイスラム教へ進んだ。アラマ・ザマクシャリによれば、彼が自分の純潔な美徳の中にイブテカー、つまり前線にいるということが含まれていたため、アブバカルと呼ばれていたと述べられています。姿。ハズラト・アイシャは彼の容姿について次のように伝えます。つまり、彼女は自分の蔵に乗っていた時、あるアラビア人が歩いているのを見ました。彼女は私がその人以上にハズラト・アブバカルに似ている人を見たことがないと言いました。伝説者は言います。私たちはあなたが私たちのためにハズラト・アブバカルの容姿について説明してくださいと言ったので、ハズラト・アイシャは次のように語りました。つまり、ハズラト・アブバカルは肌の色が白い人であり、痩せた人で、頬の肉が少なく、背中が少し曲がっていたので、彼の腰巻きは止まらず、滑り落ちていた。顔は肉厚が少なく、目は内側にあり、額は高かったのだと。サヒ・ブハリにおける伝説で、ハズラト・アブドゥッラ・ビン・オマルによれば、彼は次のように語っています。聖預言者は、誇りを持って自分の衣服を引きずりながら歩く者は誰でも、復活の日にアッラーがそのような人を見上げないだろうと言いました。ハズラト・アブバカルはこう申し上げました。私の服の一方が緩んでしまうのです。つまり、片側が緩んでしまうので、私が特別に気をかけなければ下がってしまうのだと。聖預言者は、あなたが誇りを持ってそれをしていないので、それは許されており、問題はないと言いました。ハズラト・アブバカルは、ヘナとカタムの染料を使っていた。カタムという食物は、高い山で育ち、蓝天に混ぜて使用され、それは髪の毛を黒く染めます。イスラム教を受け入れる前のハズラト・アブバカルの職業とクレーシュの中での彼の立場について、歴史書のタブリで次のように述べられています。ハズラト・アブバカルは自分の民の間で人気があり、愛されていました。彼は優しい人でした。彼はクレーシュ族の血統とその善悪を最も知っている人でした。彼は商売人であり、良い道徳と美徳を持っていました。彼の民の人々は複数の理由で、つまり彼の知識のため、彼の経験のため、そして彼の良い集会のために彼のところに来ていて、彼を愛していました。ムハンマド・フセン・ヘカルは次のように述べています。クレーシュ族全体の職業は貿易であり、彼らのすべての人がこの職業に従事していました。したがってアブバカルも大きくなってから医療品事業を始め、それにおいて並外れた進歩を遂げ、すぐにメッカの最も成功した商売人の一人になりました。彼のカリスマ的な性格と比類のない道徳は商売の成功に大きな役割を果たした。聖預言者の出現の時、ハズラト・アブバカルの資本金は4万ディルハムでした。彼はそれによって奴隷を解放させたり、イスラム教徒の世話をしたりしていました。したがって彼がメディナに来た時、彼は5000ディルハムを残していました。イスラム以前のいくつかの出来事があります。ハズラト・アブバカルは自分の経済的な規模と高い道徳により、クレーシュ族で高い地位を占めていました。彼はクレーシュの指導者の一人であり、彼らの相談の中心になっていた。彼は最も高潔で誠実な人々の一人でした。彼は主張であり、高貴な人であり、寛大であり、自分の富をよく費やしていました。自分の民の間で人気があり、愛されていました。
良い集会の人でした。彼は夢の解釈において他の人々に対して知識が豊富でした。つまり、彼はこのことにおける多くの知識を持っていました。夢学の偉大な学者であるイブネ・シリンは次のように述べます。聖預言者の後、ハズラト・アブバカルは夢の解釈においてこのウンマの最も偉大な知識者であり、人々の中でアラブ人の血統を誰よりも多く知っている人でした。経済学の分野で最高潮に達したものであるジュベール・ビン・ムタインは次のように述べます。つまり、私は経済学、特にクレーシュの系譜をハズラト・アブバカルから学び受けたのです。なぜならば、クレーシュ族の中でハズラト・アブバカルがクレーシュの血統および彼らの血統の善悪について最も知識のある人であったからです。そして彼は彼らの悪に言及しなかった。つまり、ハズラト・アブバカルが悪について話していませんでした。だからこそ彼は彼らの間でハズラト・アキール・ビン・アブ・タリブよりも人気がありました。ハズラト・アキールはハズラト・アブバカルの次にクレーシュ族の血統および彼らの祖先並びに彼らの善悪について最も知っていました。しかし、ハズラト・アキールがクレーシュによって嫌われていました。なぜならば、彼がクレーシュ族の悪にも言及していたからです。ハズラト・アキールは経済とアラビアの状況や出来事について知識を得るために聖預言者のモスクでハズラト・アブバカルのもとに座っていました。メッカの人々にとってハズラト・アブバカルが彼らの最高の人々の一人でした。したがって彼らが問題を抱えていた時はいつでも彼に助けを求めていた。メッカに住むすべての部族はカーバ神殿への責任のうちどちらかの責任を与えられ、何らかの任務が割り当てられていた。バヌ・アブデ・マナフは巡礼者に水を提供したり、必要な設備を提供したりする任務が任せられていた。バヌ・アブドゥッダーは戦争中の指揮官、カーバ神殿の警備とダールン・ナドワの管理を担当していました。軍隊の指揮がハズラト・ハレド・ビン・ワリードの部族のバヌ・マクズームに割り当てられていました。身代金や賞金を集めるのは、ハズラト・アブバカルの部族のバヌ・テン・ビン・ムラの義務でした。ハズラト・アブバカル・シッディーが大きくなったとき、この奉仕が彼に委託された。ハズラト・アブバカルが何かの賞金を決定した場合、クレーシュはそれを確認し、彼を決めた償いを尊重していたが、彼以外の誰かが償いを決定した場合、クレーシュはそれを拒否し、確認していなかった。ハズラト・アブバカルはまた、ヘルフル・フズールにも関与していました。これは、貧しい人を助けたり、抑圧された人を助けたりする特別な合意でした。古代アラビアの高貴な人々の何人かは、権利者が彼の権利を与えられ、抑圧者を抑圧から止めるのを常に助けるために、お互いに条約を結ぶという考えを思いつきました。そしてアラビア語では、権利はファザルとも呼ばれ、その複数形はファズールであるため、この合意がヒルフル・ファズールと名付けられた。いくつかの伝説によれば、この提案の背後にある動機は、ファザルという名前の人々が含まれていたので、この条約はヒルフル・ファズールという名前で知られるようになった。いずれにせよ、フジャールの戦いの後、おそらくこの戦いに触発されて、聖預言者の叔父であるズベール・ビン・アブドゥル・ムッタリブの心に、この合意を改めて更新する考えが浮かびました。したがって、彼の動機で、クレーシュのいくつかの部族の代表者たちが、アブドゥラ・ビン・ジュダンの家に集まった。そこには、アブドゥラ・ビン・ジュダンによってご馳走が用意されていました。それから彼らはみんな同意し、私たちが常に抑圧を止め、抑圧された
た人を助けることをお互いに誓いました。この誓約の参加者には、バヌハシム、バヌムッタリブ、バヌアサド、バヌゾハラとバヌテムが含まれていた。聖預言者もこの機会に出席なされ、誓約に参加しました。したがって預言者であった時代に彼はかつてこのように言いました。私はアブドゥッラ・ビン・ジュダンの家である誓約に参加したことがあり、今日のイスラム時代でさえ誰かが私をそれに呼びかけるならば、私は彼に応答するだろうと。ある著者はハズラット・アブバカルがヒルフル・フズールに参加したことに言及して、その教会に聖預言者も参加し、そして彼と一緒にハズラット・アブバカルも参加したと述べています。使徒に拝命される前に聖預言者との彼の関係と友情の状況が次のように述べられています。イブネ・イスハークと彼以外の何人かの人によれば、ハザラット・アブバカルは聖預言者の出現以前においても彼の仲間でした。彼は聖なる彼の真実さと誠実さ及び彼の高潔な性質と高い道徳をよく知っていました。別の伝説によれば、無知もまいな時代においても、ハザラット・アブバカルが聖預言者の友人であったと述べられています。聖あるサハバの中で次のように述べられています。彼、つまりハザラット・アブバカルが子供の頃から聖預言者への愛着と忠実さを持っており、聖なる彼の仲間の一人でした。そして、商売のための旅にしばしば同行する名誉も受けていたと。ハズラット・ミルザ・バシール・アマド氏は聖預言者の出現以前の仲間たちの輪に言及しながら次のように述べます。出現以前の聖預言者の友好関係の範囲は非常に限られていたようです。実際、彼は最初から孤独が好きでした。そして彼は自分の人生のどの時点でもメッカの一般社会にあまり交際しなかったが、一部の人々とは彼が友好関係を持っていました。彼らの最も著名なのはハズラット・アブバカル、つまりアブドゥッラ・ビン・アビ・カハファでした。彼はクレシ族の高貴な家族に属し、自分の高貴さと納采のため、自分の民族の中で高く評価されていました。2番目には、ハズラット・ハディジャの甥であるハキン・ビン・ハザムでした。彼は非常に親切な人でした。彼は最初はイスラム教を受け入れなかったが、その状態でも聖預言者への大きな愛情と献身を持っていました。最終的に幸運な性質が彼をイスラム教に引き寄せたのです。それから聖預言者はザイド・ビン・アマルとの関係もありました。この人はハズラット・ウマルの近い親戚であり、無知な時代に偶像崇拝を放棄し、アブラハムの宗教に帰した人々の一人でした。しかし彼はイスラム教の時代の前に亡くなりました。とにかく、ハズラット・アブバカルは聖預言者との関係においてナンバーワンでした。無知もまいな時代にハズラット・アブバカルは偶像崇拝が嫌いで、それを避けていました。無知もまいな時代にさえ、ハズラット・アブバカルは神に同意者を合わせたことがなく、偶像などにサジダをしたこともなかった。したがって、シーラテ・ハラビアによれば、ハズラット・アブバカルが偶像にサジダをしたことは一切なかったと言われていると述べられています。アラマ・イブネ・ジョージーは、ハズラット・アブバカルを無知もまいな時代に偶像崇拝を拒否した人々の一人としてみなしたのです。つまり、彼は偶像に近づいたことは決してありませんでした。無知もまいな時代に彼はお酒を飲むことも嫌いでした。ハズラット・アイシャは次のように語ります。無知もまいな時代にハズラット・アブバカルは自分自身にお酒を禁じたのです。彼は無知もまいな時代においても、そしてまたイスラム時代においても、お酒を決して飲まなかった。ある伝説によれば、聖預言者のサハバの集まりで、ハズラット・アブバカルが無知もまいな時代にアルコールを飲んだことがあるかどうかと尋ねられました。そこでハズラット・アブバカルは、アウズビッラー、すなわち、私はアッラーの庇護を求めると答えた。その理由は何ですかと尋ねられたら、彼は次のように答えた。私は自分の名誉を守り、自分の純潔さを保護していました。なぜならば、アルコールを飲む人が自分の名誉
と純潔さを失うからです。このニュースが聖預言者に届いたとき、彼はサダカ・アブバカル、サダカ・アブバカルと言いました。すなわち、アブバカルは真実を言った。アブバカルは真実を言った。彼は2回それを言いました。ハズラト・アブバカルがイスラム教を受け入れたことについての伝説は様々な箇所で見つかります。一部は詳細的であり、一部は簡潔なものです。いずれにせよ、それらのいくつかを説明します。ハズラト・アイシャは次のように語ります。私が成熟して以来、私の両親が同じ宗教、つまりイスラム教に固執しており、そして聖預言者が朝も夕方も2回私たちのところに来なかった日を私たちは過ごしたことがないとハズラト・アブバカルのイスラム教への改宗について様々な伝説があります。ザルカニの解説書で、ハズラト・アブバカルのイスラム教への改宗の事件は次のように述べられています。つまり、ある日、ハズラト・アブバカルがハキーム・ビン・ハザムの家にいたとき、彼の女奴隷が来てこう言いました。つまり、あなたの父方のおばであるハディジャは、彼女の夫がモーゼと同様に預言者として使わされたと語っているのだと。そこでハズラト・アブバカルは静かにそこから出ました。したがって彼は聖預言者に来てイスラム教を受け入れました。シラト・イブン・ヘシャムの解説書であるアル・ルスル・オノフの中で、ハズラト・アブバカルのある夢及びイスラム教を受け入れた事件が次のように述べられています。つまり、聖預言者が出現される前に、ハズラト・アブバカルはある夢を見ました。彼は月がメッカに降りてきたのを見ました。それから彼はそれがメッカのすべての場所と家に散らばり、そのかけらの一つずつがすべての家に入り、そしてその後、その月はまるで彼の膝に集められたかのようであるのを見ました。ハズラト・アブバカルはこの夢を経典の民の何人かの学者たちに語ったとき、彼らはそれを次のように解釈しました。つまり、待ち望まれている預言者の時代が来ました。そしてあなたがその預言者に従い、そのために人々の中であなたが最も幸運になるだろうと。その後、聖預言者がハズラト・アブバカルをイスラム教へ招待したとき、彼は躊躇しなかった。サビルル・ホダーの中で、ハズラトアブバカルのイスラム教への改宗についての伝説が次のように述べられています。カーブはハズラト・アブバカル・シッディックがイスラム教を受け入れた理由は天から下された啓示であると語っています。その詳細は次の通りです。ハズラト・アブバカルはビジネスのためシリアに行っていました。そこで彼はある夢を見て、僧侶であるブヒラにその夢について語りました。そこで僧侶のブヒラはあなたはどこからですかと尋ねた。彼はメッカからだと答えた。彼はメッカのどの部族からですかと尋ねた。彼はクレッシュからだと答えた。彼は何をしていますかと尋ねた。彼はビジネスマンだと答えました。そこで僧侶のブヒラはこう言いました。神があなたの夢を実現させた場合、あなたの民族から一人の人が使わされるだろう。あなたがその人の人生の間、彼の援助者となり、彼の死後、彼のカリフになるだろうと。その後、ハズラト・アブバカルはそれを秘密にしておきました。したがって、聖預言者が出現された時に、ハズラト・アブバカルは、ムハンマドよ、あなたの主張の証拠は何ですかと尋ねた。他の箇所では、証拠などを求めたことはないが、とにかくこの伝説でこのように述べられています。聖預言者は、あなたがシリアで見た夢がこの証拠であると答えた。したがって、ハズラト・アブバカルは、聖なる彼を抱きしめ、彼の両目の間にキスして、私はあなたがアッラーよりの人であることを証言すると言いました。この伝説では、ハズラト・アブバカルのある夢に言及されていますが、ハズラト・アブバカルが何を見たかについての詳細はこの箇所で述べられていません。しかし、シーラト・ハラビアによれば、これは前に語られたハズラト・アブバカルの同じ夢、つまり月がバラバラになって落ちたというものであり、ハズラト・アブバカルが今それを僧侶のブヒラに語ったようだということがわかります。とにかく
このことについて他の伝説も伝記作家によって述べられています。それらはインシャアラ将来説明されます。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر